今回は、ルオーホーンについて解説していきます。評価低い人もいますが、実は超強いです。特に短期戦で活躍し、フルオート編成に入ってくることもあります。まずは、スキルを見てみましょう。第1スキルはカゴの乗らない TA 率 14% アップです。短期戦の場合涅槃を使うことになり、涅槃以外の3キャラは TA 確定となるので第1スキルは腐りやすいです。一方、光には TA 確定キャラが多いのですが、主人公を無理やり TA 確定にさせるために使われる場合があります。メインベルゼバブで 50%、誘惑のチェーンで 25%、ルオーホーンで 14%、その他 LB などで TA 率が合計 100% となり、肉集め編成で使うかもしれません。さて、ルオーホーンの本命は第2スキルです。通常攻撃の2ヒット目がヨダメ3万上昇、3ヒット目が6万上昇、4ヒット目が10万上昇します。光でクアドラプルアタックできるのは外前防がぐらいなので、基本的には3ヒット目までです。涅槃や水着ハルマル、浴衣ザルハメリナ、リミジェンヌなど、光は追撃付与できる方法が多いんですよね。しかも涅槃で TA 確定しているので、確定で2ヒット目のヨダメ3万上昇と3ヒット目6万上昇が付与されます。しかし、これらのスキルを見て皆さん強いと思いましたか？まあ、弱くはないけど点々点って感じでしょう。そもそも後陣がないので基礎火力には全く貢献せず、ヨダメ上昇も平均を取ると3万上昇と低いですし、しかも通常攻撃のヨダメしか上昇しません。本当に強いのか、という話ですが、ここで、光とその他の属性の大きな違いについて説明しましょう。それは、光は上限アップ手段がほとんどないということです。4属性にはジャブ機が、闇には麒麟弓といった無料上限アップ武器がありますが、光にはありません。一応タミンサリがヴィンテージシリーズとしてありますが、わざわざ金付きなどを使わないといけない上に、弱くて編成に入ることは少ないです。しかも、麒麟弓は上限 10% アップ、ジャブ機も5突が順々に実装されて上限 10% アップなのに対して、タミンサリは 7% しか上がりません。さらに、ワムズスナイダリアやリッチオノのようなヨダメ5万上昇武器はなく、クリ発生時ヨダメが2万上昇するクレイブソリッシュぐらいです。これらのことより、通常攻撃のみが平均して3万しか上昇せず、基礎火力も上がらないルオーホーンですが、光には上限アップ手段が他にほとんどないので使わざるを得ません。ついこの前までリッチオノとかいうぶっ壊れ武器を見ていたせいでルオーホーンが霞んで見えますが、光の中では強い武器となっています。実際、短期戦にルオーホーンを入れると貢献度は見違えるように上がります。一方、先ほども言ったように、後陣などがないので、他の武器や召喚石、キャラなどをしっかりと整える必要があります。特に、EX スキルの渾身はぜひとも厳選しておきたいです。また、奥義効果で、味方全体に4ターンの追撃 15% を付与することができ、メイン武器としてかなり優秀です。武器種が斧なので、ベルセルクやランバージャックのメイン武器としてよく使われていました。さらに、クラス5のバイキングが斧を持てるので、使う機会があるかもしれませんね。また、必要本数としては基本的に1本で十分ですが、たまに2本使うことも一応あるので、余裕があれば作っておきましょう。ということで、今回はルオーホーンについて紹介してきました。スキルだけを見ると他の属性より見劣りしますが、光は上限アップ手段が乏しいので、短期戦だとルオーホーンが編成に入ってきます。光古戦場が発表されてから少しルオーに潜ってみましたが、討伐速度はかなり速かったですね。今からちまちまと周回しておきましょう。チャンネル登録と高評価よろしく。それでは、